今日はギターでベースを弾く方法をご紹介したいと思います。結論を先に言いますとですね、こう指でブリッジ側のピックアップですねの上をこうベースを弾くようにっていうかアポヤンドで弾くんですけども、こうやって弾いて、今これ生音ですけども、これをですね普通にラインでつないで取ればいいと思います。そして取るのはそれだけなんですけども、加工するときにですねテレトロニクスの LA3A っていうコンプレッサーをつなぐといいと思います。コンプレッサーで有名なのでテレトロニクス LA2A っていうのがあるんですけども、これですねアタックタイム、コンプがかかり始めるまでの時間が10ミリ秒だと思うんですね。ちょっと光を使ったコンプレッサーなんで遅いんですね。次の機種のに当たるその 3A っていうのが、1.5 ミリ秒だったと思うのでめちゃくちゃ速いんですね。なのでベースのそのアタックをですねスポーンと落としてグーッとサステインを伸ばしてくれるんですね。でテレトロニクスのLA3A はリリースが結構遅いんですよ。戻りきるまで500ミリ秒かかるんですね。なのでちょっとそれを利用しなきゃいけないんです。テンポ60のバラードだったりすると四分音符が1000ミリ秒じゃないですか、 1秒なんで。なので8分音符だったら500ミリ秒なんで、まあ、8分音符単位で弾いていくようなバラードとかだったら、まあ、8分音符が最小単位であるバラードを弾く分には問題ないだろうっていうような計算になりますよね。まあ、ちょっとねこれ他にもいろいろやり方あるんですけども、掛け取りする方多いんですけども、多分ギターでやる場合ね、後でちょっと調整しなきゃいけなかったりとか、ちょっとフィルインしたらそこ埋もれちゃうとか、逆に長い音でブリッジングポンピング現象っていうのが起こるんです。ボーンって弾いたものがボーンってこう後半だけは持ち上がってしまったりとか、であと音が消えていくのが瞬間にこう持ち上がっちゃってザーっていうノイズまで持ち上がっちゃうブリッジング現象っていうのが起こるんですけども、まあ、こういったことが起こった時にちょっといろいろ工夫しなきゃいけない。プラグインで多分お安くお求めいただけると思いますので、ブリッジ側を指で弾いた音にテレトロニクスの LA3A をかけるというのでベースの音になると思います。で実際これ弾いたものがですね、下にリンク貼っておきますけど、私が娘でやってる YouTube チャンネルでベースをこのギターでそのまま弾いたやつがありますので、でこういった情報っていうのはですね、私メソッドの中には書いてませんので、こういった YouTube でしかご紹介できないんですけども、こんなの紹介してくださいみたいなことがあれば要望スレッドっていうのもありますのでご意見いただければと思います。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。